9分でわかる手取川の戦い。5、生前に綱倉は弟を信長のもとに派遣していました。綱倉弟は信長に七尾城への援軍要請をします。要請に応じた信長は、柴田勝家を総大将とする約4万の軍勢を先に七尾城救援に向かわせ、自身は後から向かうことにします。織田軍約4万は勝家の他に、羽柴秀吉、丹羽長秀、滝川一益、薩佐成政、前田利家など、名だたる将が勢ぞろい。信長の本気度が伺えますね。織田軍は越前の国の北の省に集結し、1577年8月8日に出陣しました。